ました、約3年ぶりの打つビッグウェーブ、もう打つマックス、タイロン・ウッズ来ました。タイロン・ウッズ、ちっちゃいのは来るんですよ。カーパン履いてキネと一緒に。今の位置だと小室より俺たちの方がちょっと高えよなみたいなのは割とちょくちょく来るんですけど、こらすごいなっつうの、来ました。そして去りました。きっかけは何だか分かんないんだけど、先週の水曜の夜中ぐらいからかな、うつ来まして、で高生の渡辺くんに来たよ、うつ来た、びっくりしたよ、来たよなんてしたら、その来たよっていうトーンの明るさからよくわからねえと、そのトーンの明るさでどう何が来てんのかわかんねえって、バカ、うつだよ、あの漢字のすっげえ難しいやつだよ、ちょっとしたことで死ぬからね、じゃねえなんつって、あと明日野球頑張らねえなんつって、そうね、台風来てっからねえとは思うんだよ、俺絶対台風来なかったらすっげえホームラン打つよ、あと何かの拍子で死ぬかもなんつって、でこうその電話のやり取りとかしてさ、言いにくいとか難しいのよこれは、もう俺にしかわからない、今は俺が打つかどうかっていうのは俺にもわかりにくいんだけど、どうやら来たなと思った時に、これ前も長く聞いてる人は僕のその今打つ来てるか来てないかを診断するチェックみたいな話したことありますけど、新種のキノコ、新種のキノコ、キノコ学会でも誰もまだ発見してない新種の珍しいキノコだけど、見た目とかはかなり普通だから、今までキノコ博士も5人ぐらい見かけてるし、普通の人ももうそのキノコの生えてるところ普通に歩いてんだけど、こんな普通のやつ誰か報告してるよねっていうか、まあ、当たり前のキノコだよねって思ってるから、そのなんつうのみんなの視覚に入っちゃってて一切こう図鑑に載ってない、誰かがその学会の人、すいませんこれをちょっと調べてもらえますか、これ図鑑に載ってない、どんなに詳しいキノコの図鑑にも載ってないキノコだと思うんですけど、っつうとその受付のそのキノコ学会のその受付の人はキノコ学会のフッサ派出所の人は、いやこんなの、絶対見つかってます、普通のキノコじゃないです、でもこれ僕はすごい調べたんですけど絶対載ってないと思うんですみたいなやり取りをずっと続けると、ああここ20年キノコの新発見なんかなかったのに、これは新発見ですよっていうキノコだけど、あまりに凡庸なので誰も気づいてない、護国寺に群生普通のとこにね、のキノコに、これまた新種の虫だけどあまりに普通だから誰も、まあんなの子供の頃からよく見るやつだから、俺だって生まれる時から普通にいるじゃんあんなのって思われてるから、誰も報告してない地味な虫でも新種の虫がそのキノコにたかってるうちのそばでね、っていうことを想像した時に、楽しくなるときは大丈夫なんだけど、悲しくなるときに俺は、あ、これはもう、来ちゃってる。ね。その、宇都宮隆ソロコンサートが始まってるっていう、みんな、なんとなく普通の曲は載ってて、それじゃあ、TMN の頃の歌、歌いますってと、うわーって湧いて、あれから随分出してんだけど、みたいな、そういうのが来ちゃうわけ。で来てるということが確認されて、めでたくその水曜日の夜中、まあそのキノコや虫の無情さ、
見たいことにもう思いっきり心やられて、どうせ生きていてもしょうがないの、かなり近いところまで行きましてね。でそういうもう体も動きませんよ。でそういう時にその台風とか来るじゃないですか。もうよりですよ。でこれ今回も亡くなった方もいればね、その被災した方もいっぱいいますから何とも言いませんけど、その僕その鬱じゃない時は割と大雨とかの予報とか聞くとちょっとこうワクワクしちゃうみたいなところがあるんですけど、もうどうせ俺流されるってすごい思ってるし、かなりダメで、でもこうそのまま、まあそのやり方としてはそこから戻ってくるか思いっきり落としちゃうかしかないんだけど、なんとか戻ってこようと思うからその努力をするわけで、もその努力が全部裏目に来て、俺あのピザ屋にさ、そんな俺なのにもかかわらずさ、木曜日に頼んだピザ屋がさ、電話してさ、この初めてのとこでさ、このピザ届けてくれみたいなことを言うじゃん。どうせまずいですよ。ね、どうクリスピーとは言いましたよ。ね、それ薄くてサクサクのやつって言いましたけど、そんなにサクサクはしてないんでしょうなっていう。ね、サクサクとは言ってますけど、ね、サクサクっつったってそんないつかのあれみたいにはもう全然サクサクしてねえんだろうなっていう。でチーズたっぷりとはねのやつは注文しましたけど、たっぷりっていうのよりはちょっと少なめにするには決まってんだと思ってますよ。こっちもねかなり来てますから、その段階もうかなりダウナーなところに来ちゃってますから、バイクですぐにお届けっつってるけど、すぐには来るけど一輪車で来るんでしょと思ってるんですこっちは。ね、タイヤの数を一つ減らしてくるでしょと思ってるわけこっちは。ね、もし俺がこれそう状態の頃ならば、そのバイクでお届けっつってるのにもかかわらずバギーで来んじゃねえかぐらいのちょっと浮ついた気持ちで待つけど、もうこっちはもう落ちてきてるから、あのパンクした一人車で来んだろうと思って、絶対パンクした一人車で来んだろうな、すごい瓶底メガネのやつだと思ってるわけこっちは。その上を行ったね、来ねえんだよこれが、何分待っても。でそれこそこの後のリストカッター研修のコーナーじゃないけどさ、45分30分でお届けしますって45分来ないわけで、45分の時に電話かけたら15分ぐらいの誤差あんじゃんみたいなこと向こうに言われる可能性あんじゃんね、がっついてんなお前みたいな、ね、じゃあ今お前自分で作ってみろよ、お前その道具から作ってみろよ、あの指先でくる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 っつって上ポーンって投げて戻ってきてみたら、やってみろよ絶対できねえからみたいな言われんじゃねえかなと思うから、45分間我慢ですよ。ほいでどうせこれ真面目にもうどうせってなってるから90分待っても来ない。ほいでさすがに90分ねえじゃんと思って電話かけたら、言われた住所に行ってその篠岡さんのお家を探したけど見つかんなかったから、言われた電話番号に何度もかけたんだけど出なかったんで、でちょっとその、まあ、これは俺のその宇都宮隆がそのそう増幅させてる可能性はあるんだけど、ちょっと切れてるのを抑えてるのかなみたいな口調で、お客様すみません、お客様すみません、お客様指定のご住所まで行きまして、篠岡様のお宅を、配達の者が探したんですけど見つからないということで、あらかじめご登録いただいたお電話の方何度かかけさせていただいたんですけれども、どうしてもお出にならないということで仕方なしにぐらいが、まあ、フラットなトーンだと思うんだけど、まあ、俺のその、中での、宇都宮が小室哲哉に借りたすごいエフェクターですごいびっくりするやつだよ、トゥシャイシャイボーイみたいな、あの感じね、久々に俺トゥシャイシャイボーイっつって俺で、そのねえねえ、エフェクターがかかってるからクソ
ロ野郎様、大変申し訳ないぶっ殺しますけどもって聞こえるわけ、こっちは。てめえの方で頼み上がりまして、で、こちらの方がのこのこ、己ごときの住んでる沼地の方まで出かけましたところ、ね、一切住所に、てめえの腐れ名前の書かれた場所はございませんので、っていう。で、こちら丹精込めてお作りしたピザですけれども、仕方なく今ゴミ箱の方に、まあ、結局、そちらに届けても、おめえのその、顎の上についたゴミ箱に入るまでのものだったんだと思うんでございますけれども、そがって聞こえたで俺にはね。でだけど俺その日目の前に電話あるのね。でだからもうかなり、もう俺もかなり終わりかけてんだけど、でも電話の前に、電話のある部屋のその横の椅子に座ってるんで、みたいなことを言って、あ、これは俺が言うときに登録の電話番号間違えたんじゃないかなと思うから、電話番号何番になってますって言ったら、言うわけ。最後、良い風呂で、良い風呂、丸いからの良い風呂になってますみたいな、その、まあ、これだって俺、生放送で本当の電話番号言うわけいかないからさ、上が丸いで下が戦国風呂みたいなのイメージしてもらっても困るけど、まあ、そう言ってさ、ちょっと合ってるわけよ、これ。ほいで俺多分相当この落ち込んでるのが向こう取れた感じたんだろうね。クソだ、死にかけてやがると思ったんだろうね。で、いやでも電話の前に言ったら少々お待ちくださいっつってオルゴールみたいになるんだけど、これがね、こっからすごいよ。この展開に行くのかと思うよ。オルゴールみたいになって、これが普通だと保留になってる時オルゴールじゃん。オルゴールなんだけど、オンフックみたいな、なんかこうマイクで向こうのやり取りが聞こえるわけ。こっからびっくりするよ。幻聴でもなんでもねえから。向こうで、あのさ、クレーム入ってんだけどさ、電話したよね行って。そしたら、してないっすよっていうね。やり取りが聞こえるわけ。で、その電話の対応のやつが、え、お前さ、行ってさ、わかんねえから電話したって言ったじゃん。違いますよ、急いでこっちに電話かけたみたいなことは言いましたけど、電話してねっすみたいな。僕は切れてるよ、こいつ。こいつね。切れてるよ、こいつ。丸聞こえなわけ。小室エフェクターも切れ、このさ、俺さ、この余計なこと言うから、本質が伝わりにくくなるけど、さっきのと違って、本当にそのやりとりが聞こえるわけ。もうさ、拾い食いし抜いてるからメインディッシュが食べられねえっていうのはあると思うけど、本当に言ってるわけ、これを。俺今も泣けてきたから、なんでこんな扱い受けなきゃいけないんだろうと思うぐらい、何これと思うじゃん。でやり取りをしてるわけ、なんかその、いやだけどお前あれだろうつって、行く先で住所分かんなかったら電話するっていうの決まりだろうみたいな話してて、あ、デモみたいな、デモじゃねえよどうすんだよみたいなのが、いやらー音楽乗ってるわけ。これでもう時間がちょっと経ったから、その電話出るんだけど、ここで多分ね、オンフックになってたこと気づいてないんだよね。で、なんて言うかと思うじゃん。普通に、今、配達のものにも確認しましたけども、二度ほどお電話させていただいたんですけど、お客様お出にならなかったのでっていう、押し切り、あ、面白い客持ちだけど言っていい？ね、押し上げに対に東京タワーができるのできねえのって結果でいいんでしょ。危ねえよお前、これで女の名前なんか言ったら、せっかく戻ってきたらいつもまた帰ってくるよ、また呼んだ、再結成ね、再結成みたいな、小室今ならお前再結成飲んじゃねえのみたいな、お前ご飯食べてるみたいな、そういう顔は多いけど前からなんて、あ、記念犬生きてるみたいな、ユンカース的な、その来ちゃうから、なんとかなんだろう。もう多分その数秒の間にそいつはこれは押し切るって決まったんだと思うんだよね。これで怖いもんで、トーンが怒ってる時って怒ってないって言い返せる。今だったら絶対ふざけんなっていうの、俺今聞いてたぜっていう全部のやり取り、冗談じゃねえって言うけど、あ、もう、あ、じゃあなるべく早く持ってきてくださいこれで持ってきてさ、で、まあこれはちょっとわかんないけど、お待ちくださいでしたって言ったやつの声が、どうやら俺電話してねえのやり取りをしてたあいつの声だと俺は思うのね。ね、これでこうずーっと顔見てたら何か言うかなと思ったりとか、
したんだけど、でいくつか人としてっていうことをちょっと考えてたので、あの怒るんじゃなくて、すいませんね、なんかあのいろんな行き違いで、あの何度デマにもなったみたいでって言ったら、さすがに向こうもポロポロ涙を流しながら、ね、私は実は嘘をついていましたって話でね、そうするとこっちもピザがしょっぱくなっちゃうからつって、俺も許すけど、あ、はい、あ、禁止ライスみたいに通んなのこいつ、もうそれで、あ、そうですか、どうもありがとうございます、でもうそこで完全どん底で、ピザの味が全くしなくなって、そこから先に今度もう何とかしようと思った、何曜日の夜だあれ、試して合点の再放送、ほら俺がどれだけ落ち込んでるか分かるでしょ、夜中だよ、試して合点の再放送見ないでしょ、試して合点の再放送をこうやって見てたら、志の輔師匠がなんかオープニングであの手品を教えて、トランプを使ったマジックを教えてくれてたから、あ、それをマスターしようと思ってマスターして、で終わって夜中の2時半ぐらいにかみさんを起こして、面白い手品がで、またうちのかみさんは俺の次ぐらいに俺がちょっと壊れかけのレディオになってるのが分かる人だから、あ、そうなんつってで、じゃあちょっとあのこのカードの中の一つのカードにまず集中してくださいなんつってね、それで、でうちのかみさん乗ってやってんだけどさ、失敗しちゃってさ、カミさん当てちゃってさ、その分かんないで、あのだって当てらんないみたいなので、こうそこから展開していく手品なのに、カミさんは一旦当たるから展開していく手品だと読んでしまったんじゃないの、スペードの12なんつって、はい、なんつってそれでもう空気の吸い方が少しわからない気味なわけ、もうなんか空気もちょっとサジで食わねえと、大サジを持ってきて、いろんなところの空気を持ってきて、パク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 食べないともう無理みたいなとこまでもう完全行って、もうそっから先は全裏で、このだけど、でもうそのあたりからもうこれは行くとこまで行けばいいと思ったから、全裏もそんなに気になんなくなってたんだけど、まあ詳しくはまあ、あんま言えんだけど、床屋さん事件があり、あと犬を散歩したらもうペットセラピーだと思ってさ、ペッセラだと思って、犬散歩させようと思ったらさ、わかんない、普通にこうやって犬散歩させてたら、うちの家の斜め前にうちのとタメ張るぐらいのバカ犬がいるんだけど、それがさ、こううちのはミニチュアダックスなんだけどさ、そこの犬はさ柴犬なわけで、それがかゆくしょうがないからさ、よくその柴犬とかにさ、あの柴犬にいろいろちょっかい出してしてんだけどさ、でうちのミニチュアダックスをさ普通に歩いたら、これで犬同士は普通喧嘩するからさ、なるべくそーっとこうその向かいの家の犬に気づかれないようにさって行っちゃおうかと思ったらさ、やっぱこう柴犬の成長スピードってすげえなと思ったのが、門中を飛び越してあの俺のとこに来て大騒ぎになって、近所中夜中に明かりついちゃって、もうその時点でもうダメだ、俺もうダメだになったりとかして、これはもうどうしようもないと思ったんだよ。まあただね、これ変な言い方だけどね、皆さんも落ち込むことあると思うんですけど、回復するのはただ一つ、俺より辛い人だっているっていうことを分かれ、最終的にはコミック吉本の編集部の人に比べればそんなに辛くないっていう結論で3号で終わっちゃったんだよ。漫画雑誌作ってガバいのガバくねえのって話じゃもうなくなってんだよ。それに比べたらってんでなんとかなりましたね。その生きるをリメイクしろって言われるよりは全然大丈夫だっつうのになったんだよ。その床屋さん事件はとにかくその木曜日金曜日っていうのが外ロケの仕事が多かったから、あの台風で仕事が飛んだんですよ。で急に土曜日はもともと休みだった3連休になったんですよ。でこう3連休とその宇都宮隆がこう重なってることをねはよくない、なんか仕事があってくれればなんとかこうその仕事ということで頑張れるんだけど、何もないから
その回復のそのきっかけがないで、土曜日の夜に床屋さんに行こうと髪の毛伸び放題だったら、これ床屋さんに行って髪の毛さっぱりしたらまた明日への活力もね出てくんじゃねえかなと思って、でとそのかみさんにも言わずにちょっと出かけてくるなんつって出かけて戻ってきた時にあのうちのかみさんが髪切ったなんつって、ね、で言ってくれりゃなんとかなるかなと思ってさ、これ床屋さん行ってで髪の毛切ってて7割方その終わったあたりでふって気づいたのはこんなこと俺俳優業をやってないからありえないんだけどね、今までまずそのそういうスケジュールになったことはもう7年も8年も前にちょっとドラマ出たりとかした時にあったっきりなんだけど、そんな今週に限って特番を2回に分けての収録があったから前半もう撮っちゃってて後半来週撮るっていう仕事があったってことを7割方切ったところで思い出してまあその何ドラマとか映画じゃないからそこをものすごいシビアに行くわけじゃないけど、だからその続けて撮ってますとも撮ってませんとも言わないから、言わないで多分見てる人は普通は続けて撮ってるだろうなって思うだけのことだと自分にまあ今も言いながら言い聞かしてんだけど、もうその7割ぐらい切った後にさ気づいても止められないじゃん、別に止めたとこでなんともないじゃん、もうどうしようもないじゃん、だってもう普通に刈り上げるとこも全部終わっちゃった、あとはそのちょっともみあげ整えたりとかその一回あの髪の毛で切り落としちゃった耳を縫ったりとかそれぐらいしかそれぐらいしかもうやることないんだよ、こっちこっちだから俺言ってる親父がすごいいけねえなんつってまたかお前なんつってちゃんと貼れよ右左逆に貼んなよなんつってステレオが変な感じになるから右は右だぞなんつって右は右に貼れよなんつってお客さん声でかいでかくもなるよつってそれでまあそんなさ俺回復したな、すんごい回復したと思う、嫁さんびっくりすると思うよ、なんだお前と思うだろうけど、ほんでさもう終わって普通床屋さん行ったらさっぱりするのにもうどんよりしちゃって一生懸命毛穴にやってもさ愉快な床屋さんじゃないからさもう肛門に小麦粘土入れて押してみようと思ったんだけどさそれもダメだなと思ってもうさマネージャー電話かけてさとんでもないことをおしでかしましたけど内容は言いませんっつって内容は言うと怒られるので言いませんっつってね書面で言っても怒らないっていうことをファックスされたら言いますって来た夜中にファックス来てさ言っても怒りませんって幼稚園児じゃねえってうちのマネージャーって俺のより10以上一回り以上下の女の子なのにさその女の子に向かってもう怒られるから言いたくありませんの一点張りだよ。それでいて実は今日髪の毛を切ったんだなんつってねそれでこっぴどく怒られたりとかしてねもうどうしようもねえんだよな、だコミック吉本様様だなそういう意味じゃ。月曜ジャンク一丁寧光る深夜のバカ力。